ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。霊夢、何を読んでるんだ？占いの本よ。またか。この前も読んでなかったか？ああ、あれは星占いの本よ。今読んでるのは手相占いの本なの。そうなのか。で、あそこに積んでる大量の本はまさか。ああ、あれは全部占いの本なの。地中水明とタロットと夢占いと。おいおい、ハマりすぎだろ。だって占いって楽しいよ。マリサも占ってあげようか？いや、私はいいよ。確かに占いって、当たってると面白いよな。うん。逆に、嫌な結果が出たら落ち込んじゃうけどね。人を魅了したり、悩ませたりするよな。私みたいにどっぷりハマる人もいるよね。ああ、だからこそ悪事に利用されることもあるんだ。え、そうなの？ああ、もちろん占い自体を悪く言うつもりはないが、占いを使って悪巧みをした人間は多いぜ。私は、そんな人に会いたくないな。よし、じゃあ今回は、とんでもない4人のインチキ占い師についてゆっくり解説するぜ。よろしくね。それじゃあ、ゆっくりしていってね。一人目は、神戸のエロ占い師だ。いきなりヘビーな響きね。どんな占い師なの？大体想像できるだろ？私にはわからないわ。占い中に、女性の体を触ってお縄になったんだぜ。一体どこを触ったのよ？秘密の花園と言われるところだぜ。占いをそんなことに悪用するなんて許せないわ。どんな手口だったの？20代の女性が運気を上げたいと相談に来たんだ。よくある相談よね。それに対してエロ占い師はこう言った。なら子宮を動かせばいい。足を広げてみて。と。とんでもないやつね。それからどうなったの？秘密の花園を。これ以上は言えないぜ。許せないわ。もちろん逮捕されたのよね。ああ、その女性が翌日被害届を出して、捜査の末逮捕されたぜ。占いをそんなことに悪用するなんてきっとあまり人気のない占い師ね。それがそうでもないんだ。なんですって、どういうことよ？この占い師、延べ25万人以上の手相を見てきた、鑑定歴55年以上のベテランなんだ。しかも本まで書いてるんだ。え、私持ってたらどうしよう。本のタイトルわかる？運を呼ぶ手の作り方、手もみでついてる人になる、が有名らしいぜ。タイトルがすでに怪しいわね。ああ、でも犯行時は別の占いをしていたらしい。どんな占いだったの？開運コーヒー占いといって、コーヒーの上に乗せた金箔の膨張する速さ、大きさ、沈み方、潰れ方などで占っていたらしい。ん？よく似たものをハンターハンターで見た気がするわ。私もそんな気がするけど、気にしないでおこう。そうね。次の話はかなりヘビーだから覚悟して聞いてほしい。わかったわ。二人目は、女性を洗脳し、1億円以上を騙し取った女占い師だぜ。1億円。びっくりだろ。信じられないわ。どんな手口なの？この話は被害者の女性が電話占いの広告を目にしたところから始まるんだ。よく雑誌にも掲載されているやつね。20分で4200円だったことから女性は軽い気持ちで電話をかけた。この行動が1億円取られるまでに発展するのね。最初は安い金額で安心させておいて。よくある手口だよな。最初の電話ではどんなやりとりだったの？気になる男性について相談した彼女に占い師はこう答えた。彼といい相性だと思う。女性からしたら嬉しい言葉ね。そうだな。ちなみに女性は子供が2人いるシングルマザーだった。子育ても頑張っていたのね。そんな彼女に占い師はこうも言った。私を信じてこれからも相談してくれれば、その彼と結婚までいける、とな。相手の悩みを利用しようとしてるんじゃないの？そうだとしても、本人は簡単に気づけないだろ。だから怖いのよね。周囲に頼れる人もいなかった彼女は、それからも占い師との電話を続けたんだぜ。励ましの手紙をもらったこともあるそうだ。優しくされてたんだね。週に2回ペースで相談していたので相談料は膨れ上がっていった。徐々に占い師の存在が大きくなった彼女は、どうしたの？占い師との時間を子供に邪魔されているように感じるようになったんだ。そんな彼女に、あなたと子供は相性が悪いと占い師は言い放つ。そんなこと言う占い師とはさよならね。逆だ。え？占い師の勧めに乗って、子供と離れて占い師の近くに引っ越したんだ。すっかり信頼しちゃってたのね。しかも実際に会った時に、私を母親と思ってと言ってきたんだぜ。とどめの一言って感じね。ああ、でもここから占い師が本性を表すんだぜ。どうなったの？占い師が女性の住まいとして案内したのは、占い師の持ち家であるマンションだったんだ。
そうなのね。そこまでしてくれるなんていい人なんじゃないの？27万円だ。何よ急に。そんな大金貸さないわよ。占い師が用意したマンションの毎月の家賃が27万円なんだぜ。ひどい。自分を頼ってきた人間にそんなお金を要求するなんてありえないわ。当然、払えないよな。そんな彼女に占い師は、自分の周りの雑用を手伝えば、家賃分の報酬を払うと言ったんだ。雑用で報酬？なんか話が変な方向に。まさかそれで1億円を？いや、まだまだ続きがあるんだ。聞くのが怖い気がするわ。占い師の言う雑用とは、ほとんどが買い出しだった。それを女性が住むマンションから数駅離れた占い師の家に運ぶんだ。え、時間かかるんじゃないの？しかも、女性の生活費はどうなってたの？生活費はアルバイトで稼いでいたんだぜ。雑用しながら？そうだ。バイト直前に占い師から雑用の指示が来る日もありバイトの遅刻も増え首になってしまった。それは仕方ないよね。女性は徐々に周囲から孤立していった。そのタイミングで占い師からさらにひどいことをされたんだ。何をされたの？働きのレベルが低いから今までの報酬は払えないと言われたんだ。あんたのせいでバイトをクビになっちゃったのにまだ言うか。しかも、足りない分の家賃と相談料のために消費者金融を進める始末だ。相手を何だと思っているのかしら。相談料も数百万円まで膨れ上がっているとまで言われた女性は、阿波の国で働くことになったんだ。ハードな毎日で女性は体調を崩していくんだ。無理もないわ。そして、自宅で嘔吐を繰り返すようになった。あまりにも、かわいそうよ。でもここからがもっとひどい。何があったの？女性が繰り返し嘔吐したせいで、マンションの排水管が詰まって修理費や住民への慰謝料を、管理会社から請求されたと占い師が言い出した。言いがかりもいいところよ。そして言われるがまま、借用書にサインしてしまったんだ。拒否できなかったのかな？洗脳に加えて、ハードな毎日のせいで正常な判断ができない状態だったと思うぜ。誰も助けてくれなかったのかな？救いというか、ある組織によってこの事件は明るみになったんだ。組織？近所の人とかじゃなくて？詳しく教えてちょうだい。国税局だ。国税局？今回の件とどう結びつくの？全く想像できないわ。実は国税局が、女性の税金の申告漏れを調査していたんだ。そうだったのね。自宅を見た調査員は、電気などが止まり女性が生活に困窮している実態を目にした。やっと気づいてもらえたのね。調査員は、先ほどの排水管事件の借金が本当にあるのか質問した。なんでそんなことを聞いたのかしら？占い師宅から、排水管の事件についての書類が何も見つからなかったからだ。調査員さん、ナイスね。事件が明るみになったのはいいが。何よ、何か問題あるの？借金返済のために毎日働いていた彼女は、数千万円の納税義務があったんだ。そんなに？2年半で1億円ほど稼いでいたからな。そっか、被害者なのにやりきれないわね。でもこの状況を理解した彼女は少しずつ洗脳が解け始めたんだ。それは良かったわ。でもそんな大金一度に収めるのは難しいわよね。占い師は騙し取ったお金を返金しなかったの？ああ、返金に応じなかったんだ。証拠がないという理由でな。金銭的にかなり厳しい状況ね。ああ、だから女性は弁護士に相談したんだ。どうなったの？弁護士の調査で、排水管の事件が嘘だとわかった。頼りになる弁護士さんね。そして、占い師を相手にした裁判は3年かかったが、約1億円の返金命令が出された。やったね。ああ、その後女性は返金されたお金で無事納税できたぜ。占い師はどうなったの？逮捕？いや、女性がこのことを忘れたいと考えて、刑事告訴はしなかったそうだ。なんで？自分が信じていた人間に裏切られ、金を騙し取られ生活が壊されたんだ。霊夢が同じ立場だったらどう思う？そんな相手には二度と会いたくないし顔も見たくないわ。私もそうだ。だから被害女性も刑事告訴はしなかったんだろう。そうよね。こんな辛い記憶忘れてしまいたいものよね。その通りだぜ。三人目はアメリカの占い師だぜ。アメリカでは、どんなインチキ占い師が金儲けしてるのかしら？金儲け確定かよ。ここまで解説してくれた二人は性欲と金だったでしょ？だから金だと予想したのよ。大当たり。次に紹介するのも金目当てのインチキ占い師だ。テンション高いわね。悩みを抱えた男性が有名な占い師の元を訪れた。そこで、タロットカードで運勢を占ってもらうことになったんだ。よくあるパターンね。そこで恐ろしいことを告げられる。
恐ろしいこと？別れた恋人の強い恨みを感じる彼女が、魔女を雇って邪悪な術をかけている。今なんか背筋がゾワーっとしたよ。魔女怖い。おまけに、仕事や結婚生活、子供にまで不幸が訪れると言われたんだ。やばいじゃない。そして厄払いの儀式を受けることを勧められる。私ならすぐに受けるわ。相談した男性もすぐに受けることを決めたんだが、費用は5100ドルとかなりの高額だ。5100？ それぐらいならすぐ払うわ、魔女怖いもん。5100円じゃなくてドルだぞ。それって円で言うといくらぐらいなの？約57万円だな。高。だろ？先に保証金として約11万円払った時点で、男性も不安に思って聞いてみたらしい。なんて聞いたの？何も変化がないんですけど。ってな、そしたらどうなったと思う？インチキだって告白したのかしら？残りの全額を払うように言われたんだ。向こうはなりふり構わないわね。しかもその厄払いの儀式には占い師だけじゃなく、その夫や子供も参加したらしい。で、相談した男性はその後どうなったの？特に周囲の状況が好転することはなかったんだ。やっぱりね。魔女怖いって言ってなかったか？魔女は怖いけどインチキ占いは怖くないわ。で、その男性は冷静に考えると腹が立ってきたらしく、逆に占い師を訴えたらしい。やるじゃない。不吉な言葉で恐怖を植え付けられたと主張して損害賠償を請求したんだが、いくらだと思う？100万円ぐらい？約280万円だ。気持ちはよくわかるけど、その男性もなかなか恐ろしいわね。他にもインチキ占い師はいるの？かなりいると思うぞ。北の父と言われた占い師とかな。それはどんな人だったの？霊視鑑定をしていたらしい。霊視で問題、不安、迷いを解決するというものだったらしいが。詐欺でも働いたの？その通りだ。また罪もない人が被害に遭ったのね。この人の場合は行政を騙していたんだ。どういうこと？実はこの人生活保護を受給していたらしい。占い師で稼いでるのに？収入がないと言っていたらしいが、占いで稼いでることがバレて詐欺罪で逮捕されたんだ。どうしてバレたの？バラエティ番組に出演していたのを役所の担当職員が見ていたらしい。その人、罪の意識はなかったのかしら？あったらテレビに出ないだろ。それはそうよね。インチキ占い師について解説したがどうだった？正直、占いの見方が変わってしまいそうよ。勘違いしないでほしいんだが、今日は一部のインチキ占い師を紹介しただけだ。それはわかってるけど。占いの持つ力の真偽はわからないが、占いの結果に救われている人が何人もいるのは事実だぜ。私も占いから元気をもらうこともあるし、占いの本を読むと楽しいわ。だろ？だから占い自体を嫌いになる必要はないぜ。そうだよね。よし。じゃあ試しに本に書いてる相性診断で私たちを占ってみるか？やろうやろう。それじゃあ今回はこの辺で。ご視聴ありがとうございました。